京都のね山陰駅に来まして、でそこからね西の方に向かって歩いてます。はい、もう見えてますね。これ快活クラブ山陰駅前店、1,2,3,4 階にある。ここの素晴らしいのはね、4階が快活になってるんですけど、なんとね6階に取り木があるんですよ。これどっから上上がったの。はい、ここ8時まで。そうですね、7時半ラフトの8時閉店で。わかりました。はい。じゃあ注文とか。綺麗に皿まぶりくから店員さんがなんかちょっとふっていう感じになるよね。じゃあ恥ずかしいから、はい、食べるわ。これ鶏肉うまいんですよね。これ梅肉つけたら最高にうまい。ちょっと甘めの梅肉やけど。オッケー。うん、まあ、こんな甘さを取ってくれたらどうしようやろ。締めの鶏雑炊です。今回はやっぱりでもこの値段なちょっと一品少ないぐらい。もうでもお腹いっぱいかな。これでやめます。はい、取り切ってきました。で、ここ6階なんで快活はね、4階です。ちなみにね、今ピンマイクつけてるんでどうでしょうか。てか快活席空いてるよな。一応丸になってるからいけると思う。ここの店員さんめっちゃ喋る人やな。よし、4。今ね、9時半です。だから12時間でも9時半、まあ、15時間おったら10時半か、まあ、いい感じちゃいますかね。ドアが開きます。4階です。まあ標準的な価格かな。36って鍵付きコストですね。フラットですね、これね。あ、じゃあこれお願いします。はい、ここか、寂しいな。しかもめっちゃ通路やしな。ランドリー、ああ一つだけあるわ。シャワールーム開いてる。シャワールーム確かここ3つあるはず。うん、まあまあ普通な感じ。ここビップルームやからな。これいける。
くやねんけどな。うわ、寒っ。めっちゃエアコン効いてるやん。さあ、フラットの部屋やけど、ちょっと快活ツアー行こうか。ここは鍵付き専用個室。ちょっとカラオケの音めっちゃ響くな。あ、これちょっと2つ取っとこう。こっちカラオケルーム。なんか嫌な予感すんな。ブルーロックこれガサッと借りられてるっちゃ。いやー、こういうのたまにあんよな。ちょっと返却のとこ見てみようか。何もない。あ、ブルービレードここあるな今。あ、今アニメやってるもんな。やっと1話始まったから。マッシュルの最新刊がもうすぐやけどまだやな。付き個室やん、使えるやん。ここやな。ここと。あ、モーニング食べ放題、多分ここやな。あ、そしたら向こういいな。ドリンクバーここ。まあ普通の感じやね。シャワールーム、タオルもある。シャワールームは全部で3つやな。あ、こっちは普通のブースやな。喫煙エリアとマッサージ。こっちは紙タバコ吸うスペースやな。ブルーロック普通にここあったわ。お前何回読んだっけ。ここっぽいよな。とりあえずロッカーと、ちょっとこれ見つけてしまったんで、これちょっと読んでみます。さあ、シャワー浴びるか。うん、あ、ぼちぼち綺麗やな。よし、じゃあちょっとおっさんの入浴シーンは撮れないんでここまで。はい、シャワー出ました。注意書きね、書いてますけど、ここはあの排泄行為とか書いてないですね。前のとこさ、実際あったんかもね、排泄事件がね、シャワールームの。ほんまにね、勘弁してくれって感じやけどな。よいしょ。ちょっと洗濯せんでええか思ったんやけど、シミないで汗なくなったからしとくわ。今日洗濯だけ持ってこなせてんな。来た。来てる。こっから31分やな。それにタイマーつけとまるな。31分ね。よし。
きたいけど、まだ4分あるわ。はい、こちらね、快活クラブ山陰駅前店ですけど、ここね、京都の、山陰駅、阪急ですね、阪急京都線の駅ですね。さっきまで伏見稲荷にいてましたんで、このね、GoPro、今撮ってるこの GoPro のテスト撮影で、伏見稲荷まして、まあ、京阪ですね、京阪で行って、祇園市場で乗り換えて山陰に来たって感じですね。ここね、ビルの4階なんですけど、同じビルの6階にね、鳥貴族があったんで、とりあえずそっち行ってきました。ね、素晴らしいところですね。そのまま飲んで、そのまま下降りてきて、快活でね、コミック読めると。そのままシャワーも浴びれるって最強ですよね。で、ご覧の通りね、すぐ1階の横にマクドナルドもあるんで、お昼もね、困らないですね。はい。京都ね、いろいろ見てたんですけど、意外とね、鍵付き個室ついてる、備わってる快活店舗はあんまりなくて、とりあえずね、ここまで来ましたという感じですね。まあ、10月ね、入ってますけれども、カラオケがね、再開されてますってことですよね。料金パックはね、まあこれも標準的な価格かな。12時間で、まあ、鍵付きコスト3000円でしょ。まあまあ普通ですね。ただ土日祝200円増しですね。はい。で、まあモーニング無料もあるんで、まあ明日、撮れたら撮ります。ここはあれがなかったですね。ワンツーカラオケがなかったんで、ちょっと試しに行ってみようかなと思ったんですけど、ここはなさそうですね。なんかね、鍵付き個室やっぱりね、隣の声、普通に喋ってたら聞こえますね。だからあんまり、うだうだ喋ってたらめっちゃ迷惑かなと思いますけど、今ちょっとね、隣出て行ったんで今のうちにいいと思って、で、これね、今読んでますの、これね、アイスコアガールね。これね、テレビアニメでやってて、世代がね、結構近いんですよ。で、当時のね、ゲームとかね、ゲーセンの雰囲気とかがもう本当に結構再現されてて、アニメ読んでてめっちゃ懐かしいわっていうね、話ばっかりやったんですけど、このハイスコアガールダッシュっていうのが、みんながね、28歳になった時の話をしてるんですね。で、まあ、日高の話が、まだ前半分ぐらいしか読んでないんですけど、日高の話が結構中心で、学校の先生やってるんですよね。こんな感じで。学校の先生やってて、で、ねえ、なんかもう胃が痛い話ばっかりなんですけど、これどうなるのかな、一応一巻ってなってるから、ちょっと続くんかなっていう感じはしますけどもね。これいつ出たやつ ?2021 年3月25日出てんか。まあでも2巻、9月発売か2巻あるんやな、多分。ちょっと探してみよう。1巻しかなかったんで、借りられてるんかもしれないですね。まあそんな感じで、今日はこれちょっと読んでます。で、今ね、10時半でしょ。まあまあちょっとコミック読みつつ、まあ早々にね、もう寝てしまうかなと思います。今日はね、伏見稲荷でかなり運動したんでね、だいぶ疲れましたわ。これネットのスピード測ったけど、全然速くないな。4K 動画は辛いね。おはようございます。7時15分過ぎ。もうすぐ12時間って感じですね。一応15時間おるつもりなんで、あと3時間半ぐらい。そうだね、朝食。モーニング無料のね、食べ放題行ってきます。
さて10時になってまだちょっと早いんですけど、もうね帰ろうかなと思います。もうちょっといろいろ中途半端ですし、もう電車も来そうなんでね、忘れ物ないかな。快活クラブ山陰駅前店でした。あっち駅なんでね、そのまま帰ります。